ということで、皆さん日曜日楽しんでお過ごしですか？どうお過ごしですか？今日雨大丈夫だった？くな、今日も昨日も一歩も外に出ていません。ただ雨の音は一瞬しました。今日も綺麗ですね。お、すごい嬉しいこと。くなに曜日感覚があるだと。そうなんです、あります。あります。今日はオンライントークファンクラブの方でありまして、もう昼過ぎから皆さんと楽しい時間を過ごしてたんですけれども、お家は出てないです。マークついてないから多分過去に来たことあるし、押し間違いかな。今月初めまして、メモリー弾くって書いてあったからワンコーラスだけ。丸くないって、え、ま、丸い、この数日しか経ってないんやけど、触覚のせいか。すごい引きづらい。夕焼けが見え、
ありがとうございました。ありがとうございました。ボングさん、ミラーボールありがとうございます。サッカーひどすぎて癒されに来ました。全然クエアンズの会話ではない、ファンの方同士の会話だけ突っ込んじゃったサッカーがひどすぎたの？え、どれしてサッカーしてるの？ご飯食べてないです。今ね、8月1日からちょっと企画もので、クレナの部屋というものでやってて、佐藤優希さんという、あの今回5月13日に、CD リリースさせていただいたんだけど、あのそこアレンジとかお世話になった方とがギターの課題を出してください。9月にまた佐藤さんと加藤ライブ配信をするんですけど、その時にできなかったら罰ゲーム、できたら パチパチかなっていうので、今カントリーの指弾きを練習中になっております。なので最初からギターを抱えております。この弾き方なんですけど、でもね、意外と人生は紙、なんか歌い方がさ、あの歌のリズムがちょっとおかしくなるんだけど、前回ね、4日にやったんで2日前に配信したんですけど、この間よりかはまだいけるようになった気がする。人生はか、ここ最初のねリズムがね、人生は違うと難しい。たたたたたた。人生は神ってなっちゃう。人生は、え、本当どうやったっけ。人生は。
未来見えたんじゃん。どうですか？あんまりですか？ちょっと未来見えました？いえ、バグさんありがとう。でこの間歌えなかったもんね。歌詞を覚えた方が間違いない。歌詞を覚え書くか覚えるかしないとね。人生は紙飛行機、願い乗せて飛んでいくよ。風の中を力の限りただ進むだけ。その距離を競うより、どうとだかどこを飛んだのか、それが一番大切なんだ。さあ心のままに。365日。では手は慣れた気がする。かわいい、ありがとう。なんか前髪がさ、ちょっとポッサってなってて。こんばんは、ダニさん、あつよしさん。なんか前髪知らないか。肘置きがあるんだけど、肘置きをこうやって通り越して弾いてるからさ、すごい弾きづらい。うん、ヤホクさん、カズギーさん、マイクありがとう。進むだけ。
気もするけど、初見です。お、ありがとうございます。前髪伸ばそうかな。前髪伸ばしてもいけると思う。こんな感じになる。来月。Yes。可愛い子はどんな髪型にしても可愛いよ。そんなこともない。綺麗な顔になりたいな。これちゃん、トゥーローズ、さ、ごめん、今呼び捨てで呼んじゃってたし。ピクピクする。なぜ左に寄ってるのかな。特にね、理由はないんだ。触った時にスーッとこっちに行っちゃった。
じゃない出ちゃって変さトゥルルルン知ってる。今日は椎名林檎さん福井にいる。そうなんですよ、家族ラインがそれでねお話になっておりました。行きたいってお姉ちゃん言ってて、ハットアイマスクファンの方にもらったからそれして寝よう。椎名林檎さんはお姉ちゃんとお母さんが大好きで、そう、どっちだっけ、こっちか、マーシャルってなんだっけ、タバコじゃないし、あれタバコだっけ、なんだっけ、忘れちった、調べたことあるんだけど忘れちった。違うか、わかんないよね。ギター深いからわかんないよね。ね。ね。
しょう。コメントどうやって触るんだっけ。こんな感じで今日は意外とバタバタ、オンライントークは楽しんでたんですけど何気バタバタしちゃったので、今日は食べてないのでこの後ご飯を食べたいと思います。何食べようかな。昨日もそうだけど一歩も外出てないから、とりあえずスーパー行くわ。今日はの生活ティッシュとかも洗剤とかも買いに行かないといけない。保存食とかはないとかないの。あるよ、あるけど、サムギョプサルめっちゃ食べたい。でもさ、サムギョプサルって後始末が大変なんだよね、油の処理とかね。私が代わりに買ってきてあげます。最高です、お願いします。ご飯ウーバーしちゃいました。いいねいいね、ご褒美だね。ご飯炊いたりすることありますか。ありますあります、もちろん。最近自炊何作ったっけな。でも簡単なものしか言うてあんま作んないっちゃ作んないからね。どうしても食べたくなったものは作る。あの麻婆豆腐は汗だくない。でもしびれくるの結構好きなんですよね。料理得意なはずで、料理得意だっけこれな。でもなんか目分量で作る、あのもう何もレシピ見ずに作るの、こういうの美味しく作れる自信めっちゃある。うん、そう。どういう炊飯器なんだ。こんばんは。ということで、そろそろもう30分でも終わろうかなと思っちゃってるんですけれども、また配信します。3日でしょ、6、7、8、9、明日か9日がライブだから、明日か明後日でもワンチャン仕事入るって抑えてて、あのそこがまだ確定してないんですよね。ツイッターで報告します。明日か明後日にはなります。お疲れ様、オンラインとかありがとう、楽しかったです。楽しい時間ありがとうね。明日が明後日になるんですけれども、またツイッターにて告知します。ぜひ
ライブまでもあともう少しなので次回のライブ6月9日渋谷のザ・ゲームのところ、そして8月12日には地元福井でのワンマンライブがあります。チケット販売中なのでぜひ、ツイッターのチョークレーなど調べてツイッターから見てもらえたら嬉しいです。はい、ということで明日からも、あれ7月って言ってた ?8 月え、6月って言ってた嘘それはやばい。まだ7月ってまだ分かるけど2ヶ月前はやばいそれはやばいね。8月です。またお会いしましょう。ということでじゃあランキングに移ります。じゃじゃん。13位あつよしさんありがとうございます。12位てつさんありがとうございます。11位みっちゃんありがとうございます。10位ようじろうさんありがとうございます。9位むむさんありがとうございます。8位ひろのりさんありがとうございます。7位エレメンツさんありがとうございます。6位よみさんありがとうございます。5位エサエリアチコさんありがとうございます。4位シゲキングさんありがとうございます。3位若井さんありがとうございます。2位香港の KK さんありがとうございます。1位ボングさんありがとうございます。ありがとう。明日か明後日また配信します。かっこいい。うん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 、ボングさんまだだわ。ありがとう。お疲れもありがとう。ありがとうもありがとう。オンライントークもありがとうね。ありがとうございます。美味しいご飯食べます。ということで終わりたいと思います。みんなも明日からも1週間頑張ってね。ありがとう。今日も一日ご飯食べてゆっくり寝ます。ではまたお会いしましょう。ありがとうございました。またねー。